にちは。私たち猫の踊り子ミーミーです。よろしくお願いします。本日はお集まりいただきありがとうございます。今日はとても暑いので皆さん水分補給をちゃんとして、楽しんでパフォーマンスを見てください。それではまずミミの自己紹介からしたいと思います。私たちミミは5人で活動しています。一人一人のメンバーも覚えていただきたいので、今から一人ずつ自己紹介をさせてください。まず私からいきたいと思います。みんなを照らすその光、あかりです。よろしくお願いします。はい、瞳であなたを魅了するりょうまです。よろしくお願いします。はい、大きなハートを届けたいコトラです。よろしくお願いします。はい、笑顔の秘密はマイペースゆうわです。よろしくお願いします。はい、太陽さんさんピースフルさあやです。よろしくお願いします。はい、ぜひこの5人を覚えていってくれたら嬉しいです。お願いします。お願いします。そして私たちのプロデューサーはパプリカを菅原小春さんと一緒に振り付けをした辻本智彦さんなんです。今日はまず私たちのデビュー曲でもあるそれもまたにゃんだフロを披露したいと思います。それではレッツニャンニャンニャン。聞いててほしいニャニャニャこの声をのんびりと朝が始まるぜニャニャニャこの街は猫が守る街さ餌の借り場には止まらないからニャンだかニャン寂しいこといつも考えるよ友達はみんなとプレイだしニャニャニャ聞いててほしい感情を中継したるこの声が盛り上げにゃ美味しいものとか楽しいこととか探してたいにゃああ素晴らしい毎日だにゃテロリラテロリラ風が吹くぜああ美しい毎日だにゃ少年も夕暮れも君のニャンクニャンクニャイス話ニャニャニャ言葉にゃ話せにゃいけれど今の気持ちを表せたにゃらニャニャニャ遠い街でニャニャ暮らす君へ手紙の一つを寄せたにゃら綺麗なものや面白いことや眺めていたいにゃああ素晴らしい毎日だにゃタラリンゴタラリンゴ鈴が出るぜああ美しい毎日だにゃ時計も煮干しも晩ご飯のことばっか考えているようにゃみんなが一日寝て過ごしたいのにゃ明日はどんにゃんが散歩でもしちゃおうかそ
夏休みに宿題が多くて皆さんやっぱ多いですかね。やっぱり課題とか多いめちゃめちゃめっちゃ多いです自分たちも結構大変なんですけど頑張るので皆さんもお仕事とかたくさん頑張ってください。頑張ってく頑張ってください。頑張ってください。そしたらじゃあ次の曲に行きたいと思います。続いての曲は耳バージョンのギラギラを披露したいと思います。それではレッツニャンニャンニャン。世界で今日もまた己の集落さに惑うたまに一つ見て思う気持ちだけは一丁前にあるからもだえてるんでしょう。ああ正直言って私の顔はそう神様が左手で描いたみたい。ラブソングはこれ一つ絶対私向けなんかじゃないでしょう。使い道のない口づけ暴れ身を欲しいままにスパンクルの傘歌で身を守る愛されないくらいなんだ。ギラギラ輝いて私は夜を乗りタッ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 今に至らない目にしみるは1ミリ分ラブの花火トラットラットなんてばいこの世は水ギラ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 赤いものこそかもしけれ無我夢中走る走る強い先生が洗い流す前に蛍光色の旗抱いてギラギラ輝いて私は夜を乗りタッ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 今に至らない見しめれば1ミリ分ラブの花火トラコントラコンなんてばいこの世を見てギラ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 ありのままじゃいられない誰もなんて素晴らしき世界だギラついたかギラギラのパフォーマンスありがとうございました。ありがとうございました皆さん5人の初パフォーマンスギラギラはどうでしたか？どうでしたか？ありがとうございますそして次が最後のパフォーマンスになります。最後は私たちのセカンドシングル「遠くへ行きたい」です。皆さんではいきますよ。レッツニャンニャンニャン。お湯が湧くのを待ってる日が
皆さん遠くへ行きたいを見て聞いていただきありがとうございました。ありがとうございました。はい、私たちは8月8日に時空の森でまたパフォーマンスさせていただくので、皆さんまたお会いできたら嬉しいです。はい、そして私たちの情報は Twitter、Instagram にあるので、そちらもチェックお願いします。お願いしまそす。してこの後あちらの方で物販があるので、ぜひ見てみてください。チェキもあります。ぜひ見てください。お願いします。お願いします。本日は本当にありがとうございました。ありがとうございました。以上、ミミでした。にゃん。バイバイ。ちょっと待ってくださいね、この踊り子ミミさん。ちょっとお時間があるので、少しインタビューの方をさせてください。素敵なステージでしたね。さあ、どうでしたか。トップバッターですけれども、もうこの時間からね、暑いですよね。汗がもう光ってますね。先ほどMC の方でね、夏休みの宿題が多いってお伺いしたんですけれども、学生さんということで、はい。年齢って公開してます？秘密かな？結構年の差がありますか？そうですよね。でもなんかすごい仲良さそうですよね。仲いいですよね。仲良さそうですよね。何か他にお知らせしたいこととかあったりしますか8月は結構いろんなところでパフォーマンスが日曜日かな、主に日曜日にやるので、よかったら毎回来てもらえるとすごく嬉しいです。お願いします。ぜひ皆さん全部見に行ってください。全部見に行ってお願いします。お願いします。本当に夏の素敵な思い出をね、皆さんと一緒に作れたら最高ですね。さあ、ありがとうございました。ありがとうございました。はい、それでは皆さんこの後も並行物販と集合の物販もありますかね。よかったら皆さん遊びに行ってください。お願いします。以上、猫の踊り子ミミさんでした。大きな拍手をお願いします。ありがとうございました。ありがとうございます。さあ、急な